そう簡単な祈りだった。パパパ、だんだんと消える簡単。ピパパパ、気温ちょっと上がるから、いつかま会場を後にさよなら。下が痛い心根も吐き出さぬように込めて、胸の中が檻のように濁る。受け止めたいことが自分さえ抱えられそう、持て余した、それを守っている。かすんだ声はカラカラに喉を焼いて埋め尽くす。何を言うべきかわからなくて、感じてたものが遠く離されていた。同じようで違う、なんだか違う。今までで一番。